私たちの世界はまだ若い。すれ違い、傷つけ合って、それでも進んでいくしかないのだろうな。だけど信じてるよ。たとえ今は一時は離れたとしても、いつの日か必ず共に歩める日が来るって。ありがとう、みんな。これから帰るよ。